天学園のこちらです。ここがね、一番街っていう、まあアーケード街です。まあちょっと皆さんに、ね、まあ長芋も130円、みかん、150円、あら美味しそうだね。こちらセブンデイズ、ヘアカットだって。こういった感じ。オムライスのお店だね。すごいね。こんな美味しそうなの。安かったね。430円だって。あ、お子さんたちの、まあ、社会科見学ですかね。ここはね、カプセルホテルだって。こんなホテルがあるんだね。本当に？こんな広いの？こんな広いホテル。ここは中華一番だ。こんな感じ。そんなに高くないね。またここは。学割が効くんだね。牡蠣小屋どんな。牡蠣のお店だね。頑張って仕込み中。豚の生姜焼きと杉本カレーだって。杉本カレーってのは何だろうね。真心を込めて試作中。こんなパジャマみたいな。あ、このちゃんちゃんこね。モグラだって。もうこんな感じでね。向こうにパイオランドホテルがあるんですけどね、ここからだとちょっと見えませんね。こんな。あ、昨日ね、夕食でね、そこの松屋さん、まあミニ食べましたよ。ミニ330円。そこのミニストップだったかどこか分かんなくなっちゃったな。 APC マート串屋さん、こんな串屋さん。スニーカーだって。カット1400円。ここも ABC マート。
理屈が揃ってますね。ここはまあ自転車置き場、宮町一丁目だって。ずいぶん駅前だけあって、ここに自転車を置いて、まあ電車に乗っていくんでしょうね。エラ呼吸だって。エラ呼吸。ここは何ですか。ラクーンストリートだって。ペッパーランチ。ここはチャオ。あ、こういったホカベもあったんだね。ここは旅屋さん、料理屋さん、楽園。これはパチンコ屋さん。ここはコリトル。ここは大宮赤丸屋。串焼きと黒もつ煮込み。おでん。牛タン。いろは。あ、こんな可愛い牛がいる。これは面白いね。もうって泣きそうだね。ちょっと写真撮っとこうか。ちょっと可愛かったね。串カツ田中さん。ベーコンのカルボナーラ980円。え、なんだろうこれ。ツーリスト、なんでしょう。これご自由にお取りください。こんなフリーペッパーですね。洋服屋さん、ユニフォーム。ベルト屋さん。まあ、これがね、一番街でした。お肉。お肉はこんなね、380円。どうですかね、300円。どうしようかな、一袋買っていこうかな。280円。ちょっと280円の買ってきますね。はい、いらっしゃいませ。あ、はいはい、ちょっと待ってね。あ、ごめんなさい。302円でした。208円だと思った。あー、焦ったね。
でもやっぱりビタミン C 取らないと風邪ひいちゃうからね。でもね、たくさん売れると見えて新しいみかんですよ。まあスーパーでよく見かける、まあ、しおれてたり、まあ、傷んでたりするのはないですね。ちょっとヨーグルトも買いたいんだけど、まあいいや。こんなそこの3階ですね。あと30分くらいで始まりますけどね。昼デートの場所。こっからね、上がってても行けるんだけど、空いてないから。これはフィットネスですかね、フィットネス。でもよかったね、美味しそうなみかんが買えてね。いつもね、スーパーでね、まあ、398円とか、まあ、400いくらとかね、まあ、しぼんでたり傷んでたりするのが、まあ、売ってるから、まあ、こういったところでいいのが買えればね。よいしょ。こんな可愛い。今から勉強か、この中はちょっとまずいと思って。ご視聴ありがとうございました。